皆さん、こんにちは。今日もフィリピン・パラワン島、プエルト・プリンセサの自宅からお送りしています。今日これ収録しているのが2022年の9月、21日かな。すいません、ちょっと日付がね、もう最近わかんないです。あ、9月22日、木曜日です。いい天気です。今ね、洗濯終わったところなんですけれども、ちょっと今日もですね、いただいたね、メールを読んでいきます。ちょっと相談事のような感じなんですけど、最近ね、もうこの、メールが後を絶たないので、ここ何日もね、メール関係のね、相談事ですとかそういうのが多いですが、とりあえずメール読んでいきます。これか。こんにちは、誠さん。68歳、マカティに自己所有のコンドミニアムに住むものです。36歳のフィリピン人の妻がいます。32歳差。8年前に結婚しました。今とても大きな問題に直面しています。恥を承知で誠さんに相談したいと思い、このメールを書いています。はい。私の略歴ですが、早稲田大学を卒業後、60歳の定年まで会社を勤め上げ、その後再雇用という形で65歳まで在職しておりました。妻とは約10年前にご多分に漏れず日本のフィリピンパブで出会い、その後2年ほど経ち結婚しました。マカティに移住したのはパンデミックの少し前、2019年10月です。それまで妻は結婚後、近くの工場で1日に5時間ほどの仕事をしておりました。あ、移住前、日本でですね。私は65歳から年金を完全に全額受給できるようになり、今は月平均で手取り約14万円の収入があります。日本にいた時はいくら再雇用とはいえもう少しありました。妻の給料はフィリピンの家族への送金と妻の小遣いでした。フィリピンマカティに移住してからは完全に私の年金で楽に生活しておりました。はい。しかしパンデミックが始まって少しした頃、確か2020年の7月頃から妻が通信販売で雑貨などを売る仕事を始めました。そんなものがうまくいくかとだいぶ私も懐疑的だったのですが、なぜかうまく仕事が転がり、順調に利益が出始めました。今では妻の収入が私の年金額を上回っています。それはいいことなのですが、私にとって問題というのが、妻の態度が以前とは全く違ってきたということです。今からちょうど1年ほど前、2021年の8月頃から、妻は仕事場として近くのアパートの一室を借り、そこを仕事場として使うようになっています。人も雇っています。仕事を始める前は常に私に対して従順で素直だった妻でしたが、今では全く違う人間のような気がします。妻の私を見る目も以前とは違っています。掃除や料理などの家事をする時間も全くなく、朝8時から約12時間も仕事場に行ったきりになっています。私の世話を焼くために、通いのおばちゃんメイドを月に6000ペソで雇ってくれていましたが、半年ほどしてからは私がメイドの給料を払っております。家の中にじっとしていた妻が活動的に生き生きとしているのは良いことだと思うのですが、私にしてみればこれで夫婦なのかと疑問に思っています。夫婦関係の危機も感じております。誠さんどうお思いでしょうか。
いいじゃないですかね。奥さんもその活動的で。これメールいただいた方が暇っていうことから来てんじゃないのかな。何をやってらっしゃるんでしょう、普段は。そのコンドミニアムにいて奥さんに相手してもらえなくなっちゃったからってこと？これ僕ね、ちょっとメールをザーって読んでみて、なんていうのかな、すごいね、ちょっと正直に言いますけど、上から目線の方だなっていう印象を得たんですよ。あの奥さんがね、従順でとかね、そういうことも言ってるって、まあ、まあ自分がね、上に上にって、上になりたいっていうのはあるかもしれないけど、例えばこれあのね、言葉の端々をこう拾うわけじゃないですけど、略歴ですが、早稲田大学を卒業後って、まあ早稲田大学いい学校ですけど、何もね、この YouTube でね、大学名言うこともないし、大学を卒業してていいんじゃないかななんてのも思うんだけれども、だ奥さんにもそうなんじゃないのかな、俺が食わしてやってるんだからみたいな、そういうのがあったんじゃないのかな。で、奥さんが自立しちゃった、経済的に自立しちゃった、収入も多い人まで、あ、でかい8号機と人まで雇ってね、その近くのアパートで丸一日仕事をしてて、収入が自分より多くなったっていうんで、今度はひがみが出てきてんじゃないのって僕思っちゃいますよ。すいませんね、違ったら。ね、仕事を始める前は常に私に対して従順で素直だった妻でしたが、なんだろう、すごく見下してるように僕は感じちゃうんだけど、それがね、自分の年金より多い収入を得て忙しくしている、ご自分が暇、拗ねてんじゃないのかなと思うけど、違うかな。なんか自分でやればいいんじゃないですか。うちの中にずっといるから、この面倒を見るおばちゃんメイド、通いのメイドさんでしょうね。月に6000ペソ、週にね、何回来てるのか知らないですけど、そういう方に面倒を見てもらわなきゃいけないというのは、多分うちの中にずっといるんじゃないかななんて僕は想像してしまいます。奥様が見る目もね、違ってる、妻の私を見る目も以前とは違っていますと言うけど、本当にそうかな。なんかそのね、ひがみ根性からそういうふうに感じちゃってんじゃないのなんて僕は思っちゃいますけど、なんか奥さんに、なんだろうな、そのひがみっぽいこととか言ってたら、どんどん奥さんの見る目も変わってきちゃうと思います。だからもう素直にね、奥さん生き生きとしてやってるわけだから、あんまり無理しないで頑張れよぐらいのことを言ってあげられるような、こうちょっとね、余裕かますっていうか、自分で、僕が思うにね、そのコンドミニアムの中で一日、なんだろう、前のね相談でもありましたけど、他の方なんか日本のねテレビ放送とか見れるようになってて、テレビとお友達になってんじゃないかななんて僕はね感じました。で、あ、もうそろそろ飯の時間だとかね、そうやって一日うちの中でゴロゴロしている。で、奥さんにね、そういうひがみっぽい言葉なんか浴びせたら、奥さんもね、この人と一緒にいてもしょうがないなんて思っちゃうかもしれないですよ。だから応援してあげる、素直に応援してあげる、ひがみ根性を捨てる、自分でも何かやるっていうことが僕は大事だと思います。夫婦関係の危機も感じておりますって、まあそういう感覚でね、あの、そういう感覚でいるんだったら、危機に発展するかもしれないですよね。どういう会話をね、その奥さんが仕事から帰ってきてからしてんのか、奥さん仕事行くときにね、まだこう寝てたりとか起きてたりにしてもね、なんだろう、無理すんなよ、頑張れよとかね、たまにはそのアパートまでね、なんかちょっと一緒にやって、おお、大変だななんですね、まあ、鬱陶しがられるかもしれないけど、応援してあげるぐらいのことをして、ご自分でもなんか始める。マカティあたりだったらあれでしょ？その言葉できるかどうかね、メールいただいた方はわからないけど、
日本人の方なんかもねたくさん住んでるところなんで、なんだろう、そういうコミュニティみたいなのってあんのかな。それは僕が見てこれ麻雀やったりとかね、そういう仲間見つけて付き合うってことできないんだろうか、どうでしょう。あ、そうやって自分も少しでもねちょっとアクティブになってみれば、あのこれ僕の想像ですけどね、そのひがみ根性で奥さんを見る、あいつの俺を見てる目も違うんじゃない、なんか変わってきたぞとか、蔑んでるんじゃないかとか、そんなことも感じなくなると思いますよ。ちょっと今日言いたいこと言ってますけど、僕が思った通りのことを喋ってます。うん、まあでもあれか、なかなか出んのも億劫になっちゃうのかな。68歳でしたっけ。でもねえ、まだちょうど動けるうちにいろいろやって楽しんで、動かなくなってね、自分の家の中こもるとどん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 、あの足が退化してきて動けなくなりますから、なるべく行動しましょう。あのね、奥さんと仲良く暮らせるようにね。奥さん頑張ってるわけじゃないですか。頑張ってね、大変だね、で帰ってきたらねちょっと肩ぐらい揉んであげちゃうとかね、別れたくないんですよね。そうやってあの平和にお過ごしください。あの今まではね、そのフィリピンパブだったんでしたっけ、で結婚して日本にいてっていうのは、なんか俺が面倒見てあげてるみたいな気持ちでいたかもしれないけど、もうジジイになってリタイアして年金頼りで生活してるわけですから、自立してね、ガンガン頑張って仕事してる、稼いでるって、そういう奥さんがいるって、もう応援してあげるしかないですから。それがね、その応援するのね、楽しみになれるぐらいの気持ちになれば、平和にあのね、家庭、平和な家庭をね維持していけると思います。頑張ってください。はい、今日この辺で失礼します。